ここからは井川さんのウィーニングショットチェンジアップをさらに掘り下げていきたいと思います。まずは握り方からお伺いしてもいいでしょうか。はい、はい、自分の場合はもう普通にフォーシームの感じでそのままこんな感じですね。フォーシームに OK が入ったみたいな感じですね。そうですね、はい、それ結構強く握る感じかな。そうですね、結構強めですけど、この小指が自分の場合は普通 こんな感じで投げたりするんですけど、うん、もう抜けやすいようにもうこっちに投げてしまう、この置いてしまうって感じですね。こっち側に、はい、なるほど。でこれはあれですか、あのチェンジアップ投げた時は、はい、普通のフォーシームの回転でくる。おそらくそうですね、はい、フォーシームの回転で行ってくれたらと思って。あ、はい、じゃあもう本当にまっすぐの回転が見えたのに来ないっていう感じなんで、はいはいね、僕なんかのチェンジアップって僕は結構こっちにひねって回転がこうなんで、まあ、バッターの方もあ落ちると思うんだけどね。井川さんのはだからアメリカで一番最初に流行ったチェンジアップはこういうチェンジアップだ。からこの回転もこのまま来るのでバッターもまっすぐが来たと思うと来ないっていうのでチェンジアップっていうね、はい、ことになるんですけども、そして今日はグラブも持ってきていただきましたが、はい、そうですね、はい、こちらこだわりっていうのはあるんですか。そうですね、自分チェンジアップやっぱり使うんで、こう最初から手が広がるようにもうなんていうんですかね、小指の方に2本入れられるようにで、人差し指は中指に来るようにもう設定してあるというか。あ、じゃあ外野手みたいな感じなんですか。そうですね、はい、外野手の方ってグローブ小指に2つ入るように、はい、普通中指が入るところに人差し指が入るような、はい、あ、それでそこにあるんだ、はい、指カバーが。はい、そうするとこうグローブ開きやすいということなんですか。そうなんです、チェンジアップが握りやすくて、この自分はやっぱり癖でこうやっぱり広がりでこうチェンジアップバレてた時期があったんで、まあ、最初から広げとけばいいということで、まあ、この配置にしました。こうチェンジアップ握るときにこうやって中指が動く癖があるんで、これを隠すためにあのつけたのかなと思ったら違うんで、こうなんだね、もうでこうなんだ、はい、なるほど、ちょっとびっくり。広げます。この仕草現役時代と一緒、この広げての覚えてますか。懐かしい、うん、さあ続いて投げる時のポイントをお伺いしたいんですけれども、はいはい、ちょっと実演していただいてもよろしいでしょうか。はい、はいはい、お願いします。はい、それでは投球のポイントをお願いします。はい、まあ、自分の場合はまっすぐもチェンジアップもまあまあ、あの普通に一緒に構えてで、まあ、同じようにまあ足を上げてで、チェンジアップだけ投げるときに、まあ、イメージにこう窓があって、そこの窓を拭くような感じですね。イメージはこの目の前の窓を拭くような感じで投げてましたね。はい、ここで抜いていく感じですか。抜くのかな。自分の場合小指のところが抜けるようになってるんで、うん、もうこのままもうここで、まあ、窓を拭く感じですね、はい、イメージが、はい、なるほど。ではまっすぐは普通に描く感じですか。まっすぐはそうですね、もう指でかけてかけて投げる、はい、じゃあそこまでの腕の振りは全く一緒で。一緒で、はい、ここで拭くということは少し回転をかけてもいいっていう感じなのかな。そうですね、まあ、回転っていうか、まあ、本当に拭いて抜く感じなんで、まあ、あんまり回転は考えてないというか、抜けてくれっていう感じで投げてますね。当然グラブに入ってる時はその握りしてるでしょ。はい、そうですね、セットでその握り入って、はい、ランナーリード大きいなと思ったらどうします。まあ、すぐ変えれますよね。そのチェンジアップは変えれますね。チェンジアップ変えてファーストの牽制。そうですね、はい、はできますし、はい、僕スクールの時はそのままスクールでファーストに投げたからねそれはできなかったですね自分は、はい、片手でこう動かせるものなんですか。そうですね、全部中で動かせるんで、もう同じ入りするとやっぱりあの癖がバレてしまうんで、うん、まあ、チェンジアップで入ってまっすぐ持ち帰るとか、まあ、そういうのはもう要所要所でやってましたね。普通にこうチェンジアップからまっすぐ。あ、グラブ動いてないね、はい、もうこれで、まあ、本当にこれがプロのテクニックです。そうですね、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。野球人の生き様から新たな学びを得るマサノート。
ここからは再び井川さんの野球人生に戻ります。阪神で不動のエースとなった井川さんは3年越しの夢を叶えました。2006年オフ、ポスティングシステムによりメジャーリーグニューヨークヤンキースへの移籍を果たした井川さん。しかし5年間で思うような結果を残せず、2012年に日本球界復帰。オリックスバファローズで3年を過ごし、2015年に退団しますが、その後も独立リーグでプレーするなど現役にこだわり、43歳となった今も現役として活動を続けています。さあ、まず5年間メジャーに挑戦されましたが、はい、この期間というのはどのような経験でしたか？そうですね、やっぱり一応こう世界最高峰のリーグって言われるんで、まあ、それがどういうもんなのかっていうのをちょっと楽しみに行ったっていうか、そこでどれだけ自分がやれるかっていうのは、考えてやってましたね。はい、どうですか、その、まあ、野球とベースボール、はい、こう何か違いはあったですか？そうですね、一応こう前もって聞いてはいったんですけど、どっちかというとまずキャンプからちょっと衝撃的で、日本のキャンプって結構ピッチャーって球数自分で決めたりとか、投げるタイミングを決めたりできるんですけど、アメリカの場合はもう全部が管理されてて、でちょっと違うことしたら、お金払ってるのはうちだから、うちの言うことを聞いてくれってことを。あ、契約だからって。はい、まあ、そのメジャー式に乗りながらシーズン入って結果出なかったら誰が責任取んのと思ってたんですよ。でも結局自分なんで、だったら自分でやらせてくれよってずっと思いながら、自分の思い通りやって結果出ないんだったら自分で責任取るのはもちろんなんですけど、そこの言うことを聞いて結果自分の責任ってなかなか難しいなっていうのがありましたね。なるほどね、葛藤があったんですね。そしてマイナーでの登板というのもかなりあったと思うんですけれども、はい、どうでしょう、その好調が続いててもなかなかこう上に上がれないっていう、そのなんか葛藤、歯がゆさっていうのはありましたか？そうですね、やっぱ結果出してももう上に上がれないっていうのは分かってた状態でもやってたんで、でも投げさせてくれる場所があるん でそこにお客さんも来てくれるんで、やっぱり自分の最高のパフォーマンスっていうか、まあ、モチベーションをしっかり持って一試合一試合大事に投げてましたね。一つね、聞きたいのはもう前からあったんですけども、2005、6年ぐらいかな、ちょっとチェンジアップの精度下げたよね、下げたっていうか下がっちゃったなっていうのを自分で感じなかったですか？あ、もう悪いと思ってましたね。そうですよね、はい、僕もすごく印象があって、あれ随分、あとまっすぐが少しばらつき始めたっていう、はい、その20勝した時に比べるとね、はい、当然いいチェンジアップあるんだけども、あの時に比べるとちょっとその質は落ちたよね。そうですね、こんなこと言ったら失礼なんですけど。いや、もう本当チェンジアップよりもスライダーの方を、まあチェンジアップはもう見せ玉っていうか、あんまりこう主力で使ってないで、もうチェンジアップとなんとかまっすぐだけでかわす感じではいましたね。どうですか、そのチェンジアップが少し精度が下がった原因って自分では何だというふうに思いました？そうですね、ちょっと精神的なものも あると思うんですけど、やっぱりこう当時その時こうラミネス選手が、ヤクルトにいて、で高めをホームラン初めて打たれて、やっぱりそういうミスショットをして恐怖心が出たっていうか、やっぱりこう高さをしっかり合わせなくちゃいけないとか、まあ、そういう余計なことを考えてちょっと質が悪くなったかなと。いや、そういうのがそのメジャーに行って少し多少影響があったとか？そうですね、まあ、どっちかというとチェンジアップよりもスライダーの方が空振り取れたんで、メジャーの場合は、まあ、そっち軸でいいかなと思いながら、もう見せ玉で使ってました。いや、そうか、そのラミレス選手が原因なんですけども、はい、その2004年その20勝した時にメジャーにパッと行ってたら、はい、まあ、もっとやれたなっていうイメージは当然ある。そうですね、まあ、チャンスもらえればっていう感じですね。あ、まあ、チャンスはね、なかなかマイナーでね、107試合ってすごいですよ。とうとう投げたですね、これね。投げてました、はい、そして勝ち越してますからね、大したもんですよ、これ。